ベロ付きのカエル、カッパぐらいかな。新型コロナの患者数が12月の2倍になった病院があるようです。スポーツは J リーグコンビニやどうでもいいか。背中じゃないよ。いつでも背中なんだけど。あ、もう。あ、乗る。